バンカの頂上。たくさんの頂上の季節が来た。遅咲きの草郷竹桃の匂いの中で、蝶は緩やかに踊り寄っている。蝶は声もなく青い空の中から浮かんでくる。ヒヨドシチョウ、アゲハチョウ、ヒョウモンチョウ、臆病な秋ツバメが、赤い塔が、キベリタテハチョウ、ヒメタテハチョウ、ビロードトケ川で縁取られた色も豪華に宝石のようにきらめきながら浮かんでくる。きらびやかに、悲しげに、黙々と酔いしれて、滅んだ、おとぎ話の世界から、やってくる。ここでは、異教者だが、楽園のような、純朴な浴屋から来て、まだ、蜜のような露に濡れている。東の国から来た、玉由良の、命の客。失った故郷のように、私たちが夢に見る国の、幻の使いだから、蝶は、私たちにとって、ひときわ気高い、性の優しい担保なのだ。一切の美しいもの、無情なものの象徴。あまりにも、優しいもの、豪華なものの象徴。老いた夏王の祝宴の、憂鬱な、黄金に飾られた客。